マリーンズの先発は今シーズンまだ勝ち星がない今、立ち上がりからここはランナー背負う展開。しかしここはヒットで出塁した小郷を牽制でタッチアウト。さらに4番の浅村をしっかりと抑えて初回ランナー背負いながらも無失点のスタートになります。一方でイーグルスの先発、こちらも現状3勝4敗負けが1つ先行している則本。マリーンズの方も初回はランナー出しながらも山口が倒れて、則本の方も初回お互いに無失点の立ち上がりになります。ゲームが動いたのは2回です。ランナーを置いて2アウトから今日8番に入っている小深田、山田さん、ここうまく打たれましたね。まあ、本当にコンパクトに、ね、強く打ち返していきましたからね。まあ、甘いところ見逃さなかったですよね。小深田の先制のツーランホームラン、則本にまずはイーグルスが援護点、2対0となります。ゲームは3回、ここいい当たりではあったんですが、外野主人が本当に風の難しい中、いいプレーがいくつか出ましたよね。そうですね、まあ、この山口もそうですし、藤原もね、いいプレーが出ましたからね。ただ、それと同様にちょっとね、いただけないプレーっていうか、まあ、ちょっとミスしたこともありましたからね。さあ、一方でマリーンズの3回はランナーを置いて、ポランコがタイムリーで点を返してきます。ポランコのバッティングいかがでしょうか。いや、本当にこうボールがよく見えてるなと思いますね。まあ、ホップボール本当に際どいところというのはしっかり見送れるようになりましたし、甘いところしっかり仕留めることができてますからね。状態はいいですよね。なお満塁となって今日昇格を受けた期待のかかった井上誠也でしたが、ここは則本が踏ん張ります。マリーンズこの回は1点止まり、2対1点差です。4回、点差からさらにスコアを伸ばしたのはイーグルスサイドでした。キャッチャーの太田、ここはうまく打って、一方でここマリーンズの守備に乱れが出ました。藤原が後ろに反らしている間にランナー結果的にここ2人帰ってきたのが痛かったですかね。まあ、これもねミスは痛いですね。ミスあのエラーはついてないんですけどもね。さらにイーグルスの方が2点追加、これで4対1となります。5回です。マリーンズの方もランナーを置いて、期待のポランコ、今日は本当に強風難しい中でしたが、こちらも今日は上がってきた。フランコもここナイスプレーでしたね。いや、よく取りましたよね。まあ、これ則本選手投手を助けましたよね。ネット際というところを掴んで、そして5回終わったところでマリーンズのマスコットのマー君が主催試合2000試合出場達成ということになりました。まあ、雨にも負けず風にも負けず重ねてきた2000試合ですね。おめでとう。さあ、ゲーム後半戦に入って6回です。マリーンズは則本からチャンスを作ってベテランの角中、ここバットを重くしていたという話もありましたね。まあ、そういうこと言ってましたよね。また本当にうまく打ちましたよね。まあ、角中のこと美術ですよね。結果的にはエンタイトルツーベース、ランナー帰ってきてこれで4対2。そしてマリーンズからするとこのところ苦しんで、今日スタメン落ちの代打安田、よく打ちました。まあ、本当にこう積極的に逃げたのがね、いい結果につながりましたよね。ランナー2人帰ってきて、これでマリーンズが後半に入ったところで4対4、ゲームを振り出しに戻します。マリーンズからするとこれで則本を引きずり下ろす形になります。しかしその後は安楽がゼロで抑えて、お互い継投に入って安定しているペルトモがマウンドに上がって、しかし島内からよもやの一発になりました。ペルトモは今シーズン初めての被弾、島内からすると1ヶ月以上ぶりのホームラン、これ大きかったですね。まあ、大きかったですよね。いいバッティングでしたね。5月24日以来のホームランでイーグルスが前に出ます。そして8回は鈴木空、ここは勢いのあるボール、結果的には3者連続三振でしたね。いや、素晴らしかったですね。まあ、真っ直ぐどんどん落ちましたからね。自信を持って投げ込んできて、左バッター3人をあっさりとここは抑える形になりました。マリーンズからすると9回、相手は鉄壁のクローザー松井裕樹、しかしここは先頭バッターの藤原が出て送りたいところでしたが、サード池田、ここ村林のチャージが良かったですかね。振りバントしっかり、 いいチャージでしたけどもね。まあ、ここ送りたかったですよね。その後2番の友杉、空振りで三振ゲッツーでゲームセット。初戦は5対4でイーグルスが勝利、イーグルスは連敗をストップ、一方でマリーンズは連敗が3に伸びています。